第821回8月30日火曜日救世軍オンライン祈祷会。聖書ヤコブの手紙4章8節。神に近づきなさい。そうすれば神は近づいてくださいます。罪人たち、手を清めなさい。心の定まらない者たち、心を清めなさい。神は私たちが救われて神に近づくことができるようになるためにイエス・キリストを使わされました。イエスは言われました。マタイによる福音書28章20節。あなた方に命じておいたことをすべて守るように教えなさい。私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいる。神は私たちの置かれている状況に関係なく、私たちが神を求め、神に近づくときに圧倒的な存在感を示して近づいてくださいます。神の不思議な技は、神に近づく者によって表されます。私たちが神に近づくことを神は求めておられます。遠慮することなく神に近づき、清めていただきたいと思います。共に祈りましょう。今週の祈り。1、神に近づき誘惑を退けることができますように。2、コロナが完全に収束しますように。3、ウクライナと世界の平和のために。天の父なる神様、今日もあなたに近づくことができることを心から感謝いたします。イエス様が十字架にかかり3日目によみがえられ、そして今も私たちのそば近くにいてくださる、この豊かな恵みをありがとうございます。神様、誘惑が来る時にこそ信仰に固く立つことができますように。戦争で涙を流しておられる方々がたくさんいます。一刻も早くこの戦争が終わりますように導いてください。コロナに感染し苦しんでいる人たちがいます。また大切な家族を亡くされた方がいます。癒してください。そのために働いておられるお一人お一人の上に神様の豊かな恵みがありますように。今日もあなたに近づき、あなたに清めていただく恵みを感じながら生きるものとしてください。私たちの愛する救い主、イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アメン。